AKB48 隣のバナナ、はい、こちら可愛いですね。可愛いですね。こちら一押しでございます。可愛いです、ね、はい。その後に来るのが神宿というアイドルの原宿戦隊神宿レンジャーという曲が来ますね。まだ知らない方もちょっとまだ多いのかもしれないんですけど、ぜひこの機会に知って楽しんで帰っていきたいといただきたいと思います。それでは3曲続けてどうぞ。Thank you.
Thank you.
いやー今日もいい見栄を着ていただきました。いやーもう歌舞伎役者ばりの見栄でしたね。素晴らしかったです。はい、ちょっとすごい心配になりましたね。はい、というわけでですね、次はですね2曲連続で、はい、2人組が2回ずつ出て、ね、それぞれ出てくるんですけども、1曲目の方がですね SKE48 の狼とくらいを、これまた可愛らしいというか、そうですね、大人っぽいと言いますかね。はい、2人が出てきます。でその後はですね、WU のロボキッスですね。スジちゃんかぼちゃんのユニットなんですけども、この中でもしかしたらねスジちゃんかぼちゃん世代ですっていう方もいらっしゃるかと思いますので、ぜひ。3年生の2人は、そうです、はい、さっきの神宿の誰かと、誰かですね。はい、といったところでございます。はい、というわけでじゃあ2曲連続でお送りしたいと思います。どうぞ。
がとうございました。いかがだったでしょうか。イエーイ、ありがとうございます。はい、じゃあここまでお送りしてきましたが最後の1曲となります。はい、ありがとうございます。はい、ということですね、まあちょっと物足りないという方はぜひ午後にも公演がありますのでそちらに来ていただくのと、あと野外ですよ、野外あの広いステージあるの分かりますか皆さん。午後に今回の学園祭の最後の鳥ということでですね、4時10分から外で35分間、そうなんですよ、昨日は20分間だったんですけど、はい、今日35分間いただけたので、はい、もう存分にドルケンを広いステージで楽しんでいただきたいと思いますので、はい、マヤさんのそれを飾りたいと思いますので、ぜひそこまで遊びに来てください。よろしくお願いします。はい、ということで、最後の曲、はい、大人数キレキレのダンスでお願いしたと思います。はい、アンジュルムガシンショータンです。どうぞ。広いステージで大人数のダンスもしますので、はい、ぜひまた遊びに来てください。